の暴風域を伴ったまま北上し、昼過ぎから夜にかけて沖縄本島や奄美に近づき、明日には九州の西の海上に達する見込みです。台風は中心付近で風が強く、沖縄本島や奄美では午後には風や雨が急激に強まりそうです。明日にかけて予想される最大瞬間風速は奄美で50メートル、沖縄は45メートルなどとなっています。また1時間に50ミリから70ミリの非常に激しい雨が降りそうです。暴風や高波、土砂災害などに厳重な警戒が必要です。一方、